ようございます。今日も納豆ご飯を食べます。いただきます。いつものわかめのスープです。今度わかめのスープの作り方をショートで撮ろうかなすぐ作り終わっちゃう。納豆ご飯の動画いつも見てくださってありがとうございます。面白いの？わかんない。 YouTube わかんないですね。なんでだろう。なんかアフレコ頑張ったやつとかよりも全然こっちの方が食べてるだけなんだけど、ね、うん、視聴者さんほとんど女性の方みたいです統計が 80% ぐらい女性の方、うん、ショートはね男性の子にしよう。面白いね。私このねインフルエンザのね予防接種受けたんですよ。だからねこっちがちょっと痛い、左腕がちょっと痛いです。でもだるいとかはないですね。キムチの 3% 引きキムチだからいいやと思って 3% 引き買ってきちゃいました。なんかめっちゃ韓国海苔が食べたい。なんかね、海苔とかわかめがすごい好きなんです、納豆のタレ皆さん入れますか？私はね、なんかもう気にしてなくて全然入れないんですけど、親もね、使うなっていうのなんか、うん、私は使っちゃうんだけどね。これがいいの？わかんない。なんでだろうね。なんで納豆ご飯ばっかり再生数がね伸びるかわかんないんですよ。面白いのかな。なんか前はよく朝マックに行ってました。ダイエットする前っていうか独身の時、私今結婚してるんですけど、独身の時ね、なんか外で朝ごはんを食べるのがすごい好きで、よくあの朝マックマックグリドルが好き、甘じょっぱくてうん、マフィンも食べてたな、よく。マフィンでいいんでしたっけ？もうね、記憶があんまりあれなんだけど。最近マックも全然行ってない。朝ごはん炊くようになってからね、全然ね外で食べなくなっちゃって。よいしょ。
ナゲットとかよく食べてたな。美味しいですよね、やっぱ。おお、手が汚れちゃったよ。私この肌何もあれなんだっけ、ファンデーションとか塗ってないんですよ。すっぴんなのだけど、なんかあのね、私乾燥肌じゃ全然なくて、なんだっけ、白性ピンク肌っていう肌で、オイリー肌なんです。変わってると思うんだけど、だからね、なんかいろいろ塗るとね、多分油が反応しちゃって、この辺がね赤くなっちゃうの、鼻の周りとか。だから同じような肌質の人がいるかもしれないから、今度スキンケアの方法をね取るかもしれないです。私はいつもプロペットって言って、ワセリンのなんかちょっといいやつ売ってる、薬局で売ってるやつなんだけど、ドラッグストア でそれを塗ってるんだけど、それをね精製水で薄めて塗るのが好きなんですよ。だからプロペット単体だとね、なんかベタベタになっちゃうから、今度取ろうかな。すごいね、肌綺麗になるんですよ、私の場合はね。乾燥肌の人の場合は多分もっとなんかしっとりするやつつけた方がいいんだろうけど、皮膚科で勧められてプロペットをずっと使ってます。うん、喋ってたら尺が長くなりそう。今日三つ関節です。酸っぱいと辛いは正義めっちゃ好き。卵入れました。今日ちょっと醤油入れようかな。こんなでかいの買ってるのなんかね、得だよね、こういう大きいのと特大サイズの方がお得ですよね。300円ぐらいで買えるの。思春期、中学生とか高校生の時、肌真っ赤っかだったんですよ。なんか大人になってからね、白くなってきたの。だからさ、私中学高校、今大学までかな、本当にあのさ、モテなかったのなんかね、そう
あの今モテなかった、あんまり容姿が良くなくてモテなかった、うん、なんかそれをすごい今日言いたかったんだけど何の話やモテたかったな、中学生高校生の時って一番モテたいですよね。なんかね、本当に顔真っ赤っかで、髪の毛も歯科毛矯正かけた時はまだマシだったんだけどさ、お金なかったからさ、かけられなくてあんまりでね、私歯科毛矯正をかけなかったらなんかね、すごいあのすんごい毛量なの、私髪の毛多くてなんか爆発してたよね、いつもあんまり容姿が良くなくて、あの本当にモテなかったっていう話をね、今日したかったのが多いのがね、すごい悩みなんだけどでもさ、毛が多いのが悩みって喧嘩売ってる場合もあるよねそう、でもすごい私すごいの、毛が抜けて猫ちゃんみたいでしょ、うん、すごいの、もうさ爆発してるの毎朝、主人が毛量が少ない方なので羨ましいって言われます。私はサラサラヘアに憧れて、今ねシャンプーも歯根膜矯正かけなくて大丈夫なようなちょっと質のいいものを使ってます。でもね、安く買えるの、リコっていうところに使ってて、大容量を一気に買って1年間ぐらいで使ってます。リコっていうところ、なんかね紫シャンプーとかで有名みたい、そこのシャンプーがね、いいの13分今日しゃべりまくっちゃったの。保冷バッグがずっと置いてあるのなんかね、保冷バッグ、今年の夏保冷バッグ全然使わなかったね、食べ終わった。今日もね、普通に仕事なんで仕事頑張ろう。あ、私たち食べ終わったのでこれで終わりにします。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。ご視聴いただいてありがとうございました。またねー。